もう一回やりたいんですけどね。まずちょっとタイムラグがあるじゃないですか、オンラインって。なので、自分が入るときは、ちょっと自分が思ってるよりも気持ち早めに出るといいと思います。ね、ちょっと出だしを。で、あとは、テンポを合わせてほしい、最初の。タタタっていかなくていいので、ゆっくりでいいですから、前の人のこのテンポにこう、ちょっと合わせていく。これが軍読とかするときも、輪読とか軍読とかするときもそうなんですが、相手の空気を読んでいくっていうことをします。で、みんなで同じことを読む軍読っていうのは、一個に、一点に集中させる。これが大事です。で、今回は続けていくので、相手の読んでいるリズムとか空気を読んでいく。で、オンラインなのでちょっと難しいですから、気持ち早めに出だし入るといいです。ね。だから前の人読んでる時に自分のマイクの準備をして、パッと出れるようにしておいてください。もう一回行ってみましょう。これなんかできたら、なんか作品が一個できますよ。はい。ではもう一回行きますよ。準備はよろしいでしょうか。OK。では、参ります。雨にも負けず、風にも負けず、雪にも夏の暑さにも負けぬ、丈夫な体を持ち、欲はなく、決して怒らず、いつも静かに笑っている。一日に玄米4合と味噌と少しの野菜を食べ、あらゆることを自分を感情に入れずに、よく見聞きし、分かり、そして忘れず、野原の松の林の影の小さなかやぶきの小屋にいて、東に病気の子供あれば行って看病してやり、西に疲れた母あれば行ってその稲の束を追い、南に死にそうな人あれば行って怖がらなくてもいいといい、北に喧嘩や訴訟があればつまらないからやめろといい、日照りの時は涙を流し、寒さの夏はおろおろ歩き、みんなにデクノボーと呼ばれ、褒められもせず苦にもされず、そういうものに私はなりたい。はい、OK です。素晴らしい、良かったのではないでしょうか。いいですね、一つ形がね、出来上がりました。